屋根があって濡れないので雨降ってる時も荷物が濡れなくていいですね。ここはキャンプの荷物スペースと思ったらいいんじゃないでしょうか。外径の大きなタイヤを履かしているのもこのキャンパーの特徴ですね。これだけ大きなタイヤを履かしていったらオフロードもずんずん入っていけると思います。じゃあ中がどうなってるかちょっと覗いてみましょう。テントの中はですね、幅 1.5 メーター弱のトレーラーを展開したと思えない広さなんですよね。で、こちらにテーブルがあって、あちらにはシンクにすることもできる棚があるんですよね。で、夜あそこで料理してこっちでは、飲み会を始めるとか、何よりもですね、外が雨が降っていてもこの床がすごくしっかりしてて泥水関係なく、綺麗にキャンプができるってのは嬉しいですね。実際みんなでワイワイキャンプやりだすとこっちでも十分に騒げるんですよね。物食べたりとかゲームしたりとかで、大人2人どこの広さじゃないですね。もうね、端っこに寝てみてもこの広さなんで、お子さんとかだいぶ寝れると思います。快適そうですよね、ここ。まあ今紹介しているものに関しては内装が全部椅子だったり、それからシンクだったり、そういうのが全部ついてますけど、あれベースになる車は何もないんですよ、中が。で、ご自由に作ってくださいと何パターンか提案して、例えばここにテーブル椅子が欲しいんだとか、そういうのは対応できますけども、基本的にあれはドン柄なんですよ、で、物を積みたい人はあのまま使ってもいいですし、その人の用途に応じたものが全部作れる。そのテントシートも色も変えられるし、ファッション性もそういう部分で出してますからね。ですから、いろんな使い方が、用途が広がるっていうので、意味でハンゴトレーラーにしたんですね。